大義のため、この力必ず使いこなしてみせます。ルビコン作戦が行われるサイド6、リボーコロニーに向かうんだね。そういえば私、ここに運び込まれた新型ガンダムの情報知らないんだけど。 RX78NT1、 コードネームアレックス。最初のガンダムの発展機だよ。ホワイトベース隊のエースパイロットアムロレイ少尉さんのために開発されたね。ワイズマン伍長、本当にザクで新型ガンダムを破壊できるの？うん、必ずやってくれる。それが史実だよ。行こう小隊長さん。この作戦、ルビコン川を渡らせちゃいけない。何としても阻止しましょう。その後はお願い、ワイズマン伍長。ペガサス級5番艦、グレイファントムを中に入れろ。モビルスーツが接近するようならジムとガンキャノンで防衛ラインを張る。行くぞ。自分の身は自分で守れよ。いいな。ジュリエッタ・ジュリス、あなたの援護に入ります。スカーレット隊発進。ここワイズマン伍長たちと戦った頃にもね、夜間戦闘だなんて。あのブレイクミッションから6日ほど前、ルビコン作戦が今まさに行われてる。じゃあ今日サイクロプス隊は、うん、一人を残して最後の戦いを迎えるはずなんだけど、おかしいよ。ルビコン作戦にこんな戦力を避けるわけない。ブレイク現象の影響が間違いないね。小隊長さん、新型ガンダムを探して。ゼンキ、民間人、民間施設への被害は出すな。町に被害を出すなって。モビルスーツ高速移動中、住宅街へ向かっています。滅びゆく者のために。さてと、さっさと片付けていっぱいやろうぜ。いた！ MS18E ケンプファー。へへ、一丁散歩に出かけるとするかい。これが強襲型の機動力。この中立コロニーにジオンが仕掛けてくるなんて。ここでアレックスを失うわけにはいかないのよ。こいつ出来損ないか。ニュータイプ専用ガンダム、いかつい体つきね。いや、あれはね。戦わなければもっと多くの人が死んでしまう。クリスティン、当たって。来い、お前に戦い方を教えてやる。なんだと。今逃げたら大事なものを失ってしまうから。な、何？無傷だと。止めだと思ったら外部装甲だったの。チョバブアーマーだよ。顔にもつけとけばいいのにね。くそ、出来損ない目、目が始末してやる。こいつが動いてるってことは隊長たちはやられたのか。正しいことなんてどこにもない。自分にできることをするだけよ。サイクロプス隊の作戦は失敗。じゃあワイズマン伍長は。大丈夫、脱出してる。彼はこの後もザクに乗るんだから。そうか、前のブレイクミッションにつながっていくのね。最後の戦いはバーニーのものだからね。スカーレット隊全滅。あ、いえ、一部隊のみ残存。え、もしかして私たちだけ。そういうこと。ガンダムを援護しよう。もう
手加減はしねえ。本気でやらせてもらおう。一気に酔いが冷めちまったぜ。これからが本当の戦いってやつだ。剣法のパイロット、この状況でも全然焦ってない。ミーシャことミハイル・カミンスキー中尉、特殊任務班の大ベテランだもの。当然だよ。対する NT-1 はガンダムとなってテストパイロットのマッケンジー中尉さん。中尉、無理はしないでください。私たちがフォローします。やらなきゃいけないの。どんなことをしてでも止めてみせる。そろそろ遊びはおしまいにしようじゃねえか。こいつはちょっとまずいかもな。終わりはしない。さすが全員死ぬか。まだなのか。くたばっちまいな。完全な時に行け。オールレンジ攻撃。避けられるか。バカな、なんて威力してやる。とっておきだ。こんなところで。そうなんです。まだやれるぞ。ジャイアントバズレ。やるな。なんだと。当たれ。オールレンジ攻撃。俺がやられただと。敵の撃破を確認。やったわ。招待状お疲れ様。これであとはクリスマスを待つだけね。ううん、これで全てのミッションは終わりだよ。ブレイクアウトしよう、ユナ姉さん。え、でもワイズマン伍長は戦うのはまさかマッケンジー中尉と。歴史は正しく流れるよ。このコロニーに核が撃たれることもない。つまりやっぱりガンダムは負けるの。作戦終了です。お疲れ様でした。さて、ソロモン攻略戦、いよいよ大詰めだよ。ブレイクミッションでオルガ団長をはじめ鉄火団のみんなもブレイクアウトできたし、あとはモビルアーマーを見つけるだけ。そうなるね。飛び入りセッションしてくれたフルアーマーガンダムもサンダーボルト宙域に戻っていったし。イオ・フレミング少尉、まさに稲妻のように現れて去っていったわね。ユナ、いいリズム、ユナ。今回のミッションは緑色のモビルアーマービクザムがソロモンを飛び立った後の話だね。ソロモンの外でガンダムを援護することになるよ。モビルアーマーさえ落とせればこのソロモン攻略戦勝てる。私たちの未来を私たちが修正してなぞるか。これが未来を見据えるということ。その先に何があるというの。ハーメス・マーキュリー、
あなたは何を知っているの？何を伝えたいの？そうそう、ウィングガンダムだ。よろしく頼む。なめるなよ。このビグザムは長距離ビームなぞどうということはない。道連れに一人でも多く地獄に引きずり込んでやるわ。悲しいけどこれ戦争なのよね。の下が対空防御。まだまだってバランスが。また負けん。アムロ少尉さん、あのモビルアーマーのところまで援護します。了解、頼みます。スレッカー中に僕が必ず。今のがビグザム？アムロ少尉が落としたの？ホワイトベース隊のスレッカーロッジオンの軽巡洋艦が地表近くまで降りてきてる。あれは無罪ね。もう撤退は始まってるのに。小隊長さん、できたらでいいから撃沈して。来るがいい、コッパども。このビグザムがそこらのモビルアーマーやモビルスーツと違うところを見せてやる。こいつがスレッガー注意よ。ガンダムか。モビルスーツ隊へ、こちらホワイトベース隊。残存戦力を集中させてください。ソロモンに残された最大戦力がこのビグザム。倒せればこの攻防戦に勝てるよ。やられはせんぞ、やられはせんぞ。貴様らごときにやられはせん。こうも簡単にソロモンが落ちるとはな。ジャックジャックジャック。潰したから、落ちろ。そこか。くたっ。そこだ。ジェルサだ。沈め。そこ。沈め。沈め。海潰したから、攻撃力。やっぱりただ大きいだけのモビルアーマーじゃなかった。見たか、ビグザムが量産の暁は連邦だぞ。あっという間に叩いてみせるわ。そんな重力から運用なんてできるの？最終目的は南米ジャブローへの降下だからね。あ、そうか、アピサラスも同じ。僕は自分のできることをやるだけだ。うわぁ、海潰したからだ。死ねぇ。機体が大丈夫か。しまった。おしまい。僕は終わりはしない。そこ、海潰したからだ。
ズメイクレイジャマだキレイまだやれるぞその程度踏みつぶしてくれるきれいこんなところだ沈め終わりはしないこのメガ粒子砲で吹き飛ばしてくれるで吹き飛ばしてくれる貴様踏みつぶしてくれる待て展開さすがそこで待っている許したこの礼を言う僕は行けそこ展開さすがそこだとっておきだ落ちるないこのメガ粒子砲で吹き飛ばしてくれそこだ逃がしたまだだけっだこれで僕を見ている逃がさない沈め邪魔だこんなところで踏みつぶしてくれる消え去れ落ちる助かる当たり撃ちオールレンジ攻撃そこ展開オールレンジ攻撃が戦っている敵そして我が妻ゼナそしてミネバのためにも決して負けるわけにはいかんのだ
ミネバってお子さんのこと？ミネバ・ラオザビ様、父親同様にガンダムと関わる運命を背負った、ね、今は1歳にも満たない幼児だけど、ソロモンからはもう脱出してるはず。敵にだって家族がいる。でも戦わなければならないんだ。ゼナ、ミネバ、無事に逃げおせたか。死ねえ！くらえ！沈め！体勢を回復する！死ねえ！消えたところだ！そこで待っている。沈め！沈め！助かる。そこか。この足、飾りなどではないぞ。そうだ、まだ動く。逃すか。やるな。沈め。死ね。舐めるなよ。潰してくれる。そこだ。沈め。やるな。邪魔だ。死体が。